絶品大盛りチャーハン。オラは茨城に住む田舎っぺ。今日は凄腕チャーハンニキがいるお店を紹介してくかんな。現在は夜営業のみとなっております。ずーっと行きたかったお店なのよ。店内広々。早速チャーハンを注文。ニキが豪快にぶん回してます。こちらチャーハン大盛り900円。これよ、この見た目ビジュアル。嬉しいスープ付き。しっとり強めだけどパラッパラでもあるというこのシトパラ状態。嬉しいチャーシューもゴンロゴロ入ってね、このナルトとかいろんなもん刻み込まれてんのがいいよね。このライブ感がたまんないのよね。こちらのお店、木飯とか思うまい店とかでね、取り上げられて、それで今ではね、昼営業はなく夜営業のみとなっております。他にもニンニク焼きっていう豚肉をね、ニンニクでもうガーリック炒めたやつがめちゃくちゃうまっぺそうでした。こが逆さ食堂、みんなも行ってみっ